カルデラコブチャンネル、新年明けましておめでとうございます。本年もこのカルデラコブチャンネルよろしくお願いいたします。管理士の丸尾和樹です。ということでね、2020年がいよいよ始まりました。もうほんとね、こう新しい始まりということでね、ほんと気分もこう高まっているわけですけども、今回の動画ではですね、今年の抱負ね、そんなお話をしていきたいというふうに思っています。本当にこう去年2年前になるのか、もう2年前ですね、2年前の11月に YouTube 始めましてですね、今年が要はこう2年目に入るってことなのかな、になるんですけど、この YouTube ね、まずは YouTube を、今年も頑張っていきたいなというふうに思っています。今のスタイルとしては、月水金はですね、朝の3分栄養チャージということで、短い情報をコンパクトでまとめてお伝えをしていて、で火曜日と木曜日は夜の時間にね、結構たっぷりと、いろんなことをお伝えしているっていう構成になっていますけども、本当これもね、どういう形でお伝えしていったら見ている方に届くのかなとか、より多くの方に見ていただけるのかなとか、本当にこう試行錯誤で、やっているような形です。で、本当ね、このチャンネルももう5万人以上ね、登録者の方が いてくださって、多くの方に本当見ていただいております。もうぜひね、あなたからのご意見も聞いていきたいなというふうに思っていますので、もっとこういう内容やってほしいとか、こういう企画をねやってほしいとか、そういうのをぜひね、コメント欄に書いていただけると、参考にさせていただけたらというふうに思いますので、ぜひね、ご意見をお寄せください。あくまでもなんかね、このチャンネルって一方的にこう僕がわーってお伝えするってよりかは、いろんなね、こうあなたからも意見をいただいて、一緒にこう歩んでいきたいというか、ぜひその意見を取り入れながらね、一緒に楽しくより体を喜ぶ内容を作っていきたいと思っていますので、ぜひね、ご意見聞かせていただければというふうに思います。で、今年はですね、この体を喜ぶチャンネル、どれぐらいね、大きくなるかわかりませんけれども、目標はですね、チャンネル登録者数20万人をですね、今年2020年中に達成したいなと。数字が全てじゃありませんけれども、やっぱりこう僕が伝えたいこと、よりこの情報が伝わることでですね、食を通じてもっと人々が豊かになっていくっていう、やっぱりそのためにはたくさんの人に情報が伝わって、その人たちの食生活行動が変わってですね、そうすると日本の食環境もどんどん良くなっていくと思いますので、本当たくさんの方に届けるためにね、この20万人というのをね、一つの目標にして、今年やっていきたいと思います。さあ、どうなってるんですかね、今年の大晦日どんな動画を上げてるんでしょうか。この20万人達成できていたらいいですけども、いずれにせよですね、本当に少しでもお役に立つ情報をアップしていけるように、まずは継続ね、しっかりしていきたいと思いますので、そのためには本当にね、あなたの一声、いつも見てるよとか応援してるよっていう声が本当力になります。そして一人でも多くの人に本当届けていきたい。もう最近ありがたいことにね、現実世界でこう会ってるトレーナーさんだとか、パーソナルトレーニングのトレーナーさんだとか、僕が通ってる囲碁教室の先生とかですね、すごい周りのね、方とか生徒さんとかに僕の動画を広めてくださってるんですよ。もう本当に嬉しくて、やっぱりこう、さっきもね言いましたけども、多くの人が見ることによって食の知識をつけてね、その人たちが買い物するものが変わったりだとか、レストラン、行くレストランが変わったりだとかすることで、本当に日本の食環境はもっと安心安全なものになっていくと思いますので、もうぜひね、お力貸していただけたらと思います。周りの方とかね、ご家族の方、友人の方、そして SNS されている方は、そういったところでこの体を喜ぶチャンネルね、いいなと思っていただけている方は、ぜひね、周りの方にもお伝えしていただけたらすごくすごく力になりますので、よろしくお願いいたします。さあ、そしてね、 YouTube 以外にも今年いろんなことやっていきたいなと思っていまして、2つね、重大発表というか、告知、決意表明ですね、させていただけたらと思ってるんですけども、1つ目がですね、新しく講座をやろうかなというふうに考えています。新しく講座をやろうかなということなんですけど、今そのファスティングの方ではファスティングマイスターという講座をね、月に一度ぐらいですね、頻度でやらせていただいてますが、それとは別にですね、そのファスティングは食べない健康法なんですけども、食べる健康法ね、つまり和ご飯、この和ご飯のエッセンスを体系化させてね、
でもこうちゃんと理解してそれが実践できるような内容にしていきたい、まとめていきたい。でそれを講座でもう直接ね、動画ではなくて直接お会いして届けるっていうことを、まあ、今年、一つの大きな目標としてねやっていけたらなというふうに思っています。まあ、というのも本当にこの YouTube でね、いろんな動画ね、もうテーマは様々ですけども、いろんな角度からの情報をお伝えしていて、まあ、前回のね、あの2019年を振り返るの動画でもお話ししましたけども、その僕の動画を見ることで食生活が変わった、本当に体調が良くなった、すごいダイエットができたとかいう方がめちゃくちゃ増えてきてですね、やっぱりこれってすごくいいことだな、といい情報だなっていう、まあ、確信が僕の中でもだいぶできてきました。ただ、まあ、残念なことにというかですね、今それがすごくこう点々でこう点がね散らばってるような状況なんですよね。ですごくこのまとまって和ご飯を理解するのが難しいって状況に今なってるのかなと思いまして、もうこれを機にね、もうたくさんそのコンテンツもたまりましたんで、しっかりそれをねこうまとめて整理してですね、この和ご飯、まあ名前まだ決めてないですけどもね、まあノリ的には和ご飯マイスターみたいな、なんかそういうものをね今年作れたらなと、できれば春頃ねそういうのを作っていきたいなというふうに思っています。ただめちゃくちゃこれ大変で、膨大なそのテキスト作りなんかもねなると思うんですけど、きっとねこれができた暁にはより多くの人がしっかりねこの和ご飯の考えを理解して、そして実践できて、それで体を喜ぶになる方が増えるというふうに思ってますので、ぜひねこれ春目標に、ちょっと大変ですけども、やっていきたいなというふうに思っています。そしてもう一つがですね、個別の食生活の相談、まあ、カウンセリングというか食生活相談っていうものを、まあ、サービスとして、立ち上げたいなというふうに考えています。まあ、今そのファスティングの方では個別サポートっていうのをオンラインでね、メールとか動画でサポートする、ファスティングのサポートをするっていうのをやってるんですけど、やってるんですが、この食生活の方のね、まあファスティングも含まれるかもしれませんが、食生活を通じて本当一人一人のお体の状態を良くしていく、理想の状態、ね、今持ってるお悩みを解決していくっていう、そういうね、こう個別のやり取りも対面でね、例えば1ヶ月に1回とかお会いして、その後はまあ何かメールとか LINE とかで食生活をこういろいろアドバイスさせていただいて、1ヶ月単位、3ヶ月単位でその方が望む、その方が目指すその体づくりをお手伝いするっていう、まあ、これもね結構大きな挑戦になるんですけども、まあ、今ねそのさっきもお話ししたように、こう動画をただ見るだけでだいぶ変わった人もいるということなので、僕が直接ねその方の食生活をいろいろ見させてもらってアドバイスさせてもらえれば、さらにねもう体で喜ぶようなことになるんじゃないかなということで、まあ、これ本当にこう一人一人ってことになるのに、多分人数は限定限られるかなというふうに思うんですけど、やっぱり実際にね僕も直接関わることによって、その方がどれぐらいね体が変わっていくのか、でこう人生が変わっていくのかっていうところをこうぜひね一緒に見たいなっていう、その感動を共有したいなって思いもありますので、この個別の食生活相談っていうものもですね、まあこれも春ぐらいまでには、しっかりこう整えてですね、こうあなたにもねお伝えできるように、またこの体で喜ぶチャンネルの方でもお伝えしていきたいなというふうに思っています。まあ、そんなわけでもうこうやってね、5万人以上の方がまあ登録してくださっているチャンネルでこう宣言しましたので、もうやるしかないっていうね、いい意味でこう自分を追い込むようなまあ形をとっているわけなんですけども、まあぜひねこれ動画をご覧のあなたもですね、2020年の目標抱負っていうものをこう宣言するっていうのをね、ぜひされてみるといいんじゃないかなと思います。まあ、というのも自分の中だけでね、今年はこれやるぞって言って、なんか何でもいいですよ、ダイエットするでもいいし、まあ、なんか健康と関係ないようなこと、その英語トイックでいくら取るでも何でもいいんですけども、そういった目標を自分の中だけで決めておくよりも周りに言っちゃうっていうね、私は何キロ痩せるよとか、私は、トイックで800点取るよとかですね、こういうのを周りに言ったりだとか、それこそこのコメント欄でね書いたり SNS で言うっていうことによってですね、自分がやっぱやらなきゃなと、もう後戻りできないなっていう風にサボれないなっていうね、いうそのいい意味で自分を追い込むような形にできますので、まあ、ぜひねこの動画のコメント欄もそのもうあなたの抱負、もうみんなさ
さんの抱負でこういろいろね埋めていただけたらと思います。私はこんなことやるよ、私はこんなことやるよ、ね、できればまあ体を喜ぶようななんかこう体調のことだったり食生活のことだったりの心がけ、運動でもいいですしね、そういったことでもいいですが、まあ、他の全然関係ないようなお仕事のこと、ご家族のこと、プライベートなこと、趣味のこと、何でも結構ですので、ぜひね、あなたの抱負っていうものを、このコメント欄にお寄せいただけたらと、なんかすごいエネルギーに満ちたこの動画のコメント欄になるんじゃないかなというふうに思っております。そんなわけでですね、今日はこの2020年の抱負というお話をさせていただきました。もう宣言したからにはしっかりやりたいと思いますので、ぜひね、応援していただけると嬉しいです。今年もですね、あなたの役に立つ、皆さんの体を喜ぶ動画をどんどん上げていきたいと思っております。よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら、ごきげんよう。